こんにちは、読書セラピストの井田翔吾と申します。読書会の開催や発信活動を通して本の魅力や読書の素晴らしさを伝えています。今回紹介する本は堀本健さんと水野大樹さんの言語オタクが友達に700日間語り続けて引きずり込んだ言語沼という一冊になります。こちらは朝出版から出版されています。 YouTube とポッドキャストで配信されてますゆる言語学ラジオという番組の書籍化となっております。言語学オタクの水野さんが言語学素人の堀本さんに言語の面白さをゆるく楽しく伝えている番組になっております。本の内容は書き下ろしといったところで、普段チャンネルを見ている私にも楽しめるものでした。脱線をしたりですとか、時にはうんちくを挟んだりと、実際の番組の方が面白いなというふうに感じたのは、この本自体がその、YouTube ですとかポッドキャストの番組の、宣伝になっているためなのかなというふうに感じました。何気なく話している日本語ですが、母語話者なのにわからないことというのはたくさんあります。知らなくてもコミュニケーションに不都合があるっていうことはないのがほとんどかとは思うんですけども、その理由を聞かれた時にわからないっていうのはなんだか不思議な感覚になります。例えば「っていうものですとか「」というの言葉の違いにはあるといった形が、それに当てはまるかなといったところですね。何でも疑問に感じたところから学問っていうのは始まっていくのかなっていうふうに改めて感じました。ちなみに、著者のお一人である堀本さんと、接点はないんですけども、高校の一つ学年下の後輩ということが、この YouTube チャンネル見てる時に分かりました。効果ですとか、英単語帳の話が出てた時にもしやと思って調べてみるとそのように分かりました。そういう身近な接点があるというところでも身近に感じることができたのかなというふうに思っております。最後まで聞いていただきましてありがとうございます。また次回も楽しみにしていてください。読書セラピストの井田翔吾でした。